さあ、今日も大変暑くなっております。熱中症にならないよう、こまめな水分補給、こまめな休憩を取ることなど、今一度熱中症対策を講じながら、もう一つはですね、あと規則正しい生活をとることを意識しましょう。そうですね、早寝早起き、ご飯をしっかり食べる、お風呂もしっかり入るなど、今一度体調管理を心がけましょう。ということでですね、そろそろ大阪メトロ足りません。